どうも、キスケです。ということで、パーフェクトセルがリミテッドとして実装するということで、おめでとうございます。まあ、人造人間待望の紫ということで、熱いですね。うん。で、ステップアップということで、まさかの、阪神崩壊ザマスが復刻。これはね、めちゃくちゃ嬉しい人多いんじゃないですか？僕個人的にもすごく嬉しいんで、ちょっと見ていこうかな。はい。ハズレリミテッドは、あ、ビルスいないですね。よかったね。はい。ということで、早速、引いていこうかなと思います。石2万個。楽しみだぞ。今年はね、もう年末までね、そのハイペースで行くっても決めたから、多分いけると思いますよ。うん。余裕のよっちゃん。イカ太郎ですね。はい。石2万個。2万個あったら1個は引くやろうって思うんですけどね、僕は。で、バーダックが来ると、多分セル確定だと思うんですけど、バーダックは来ない。まあ、しょぼい演出やったら、ちょっとサクサク飛ばしていこうかな。キントーンはね、結構熱いと思うんですよね、やっぱりステップアップって。で、新しいエクストリームの、孫悟飯が、実装されてますね。あいつの性能ちょっと見てないんやけど、どうなんやろ、強そうですよね。あー、ベジータかよ。トランクスでもよかったんじゃない、今の。ベジータの演出ね、これ以上がないからあんまり嬉しくないんだよな。ただまあ、スパーキング確定っていうのはあるんで、まあ何もないよりかはマシやけどね。おお。多分再生の紫枠とかもセルに取られるんじゃないかなって思ってます。まあ性能チラッと見たけど、セルえぐいな。セルえぐかったよ、マジで。衝撃の性能やったよ。いやー、ないか。バダック、まだあるよ、バダック。あー、来ないか。飛ばそう。はい。まあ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 、バーダックとトランクス来たらセル確定やからね。そんなポンポン出るような演出でもないとは思うんやけど、やっぱり見たいよな。前回ね、何のガシャやったかな、ナッパと、お、スパーキング、おー、傍若も入ってんのか。へえ。ナッパと復活ご飯のガシャで、確かバーダック引いたと思うんやけど、やっぱステップアップで引きたいよな。ちょっと演出寒いなこれ。バーダック来るタイミングで来なければ飛ばしていこう。はい。いや、まあステップアップはね、僕毎回ってこともないか、大体尻上がりなんで、それかこう山状になってるみたいな中間あたりがすごく引きがいいっていう、形ではあるんで、多分いけると思うよ。おー、疲れていく。あ、そや、ブロリーエンスもあるのか。じゃあまあ、基本的に飛ばさんとくか。そや、ブロリーエンスもあるんや、ステップアップやから。オールスターガチャとはわけが違うからね。さあ、これ無料で引いたらでかいよね。いや、セル欲しいんだよな。やっぱりその強大な敵パーティーもね、ちょっと僕使っていきたいなとは思ってるんで。さあ、スパーキング、バジル、バジルって。さあ、1周目では引けなかったですね、残念。ああ、パイパイか。キントーン欲しいな、キントーン。で、阪神崩壊ザマスもさ、もうよく言っちゃえば欲しいんだよな、マジで。結構欲しい。ゴジータ4にね、めちゃくちゃ意志つぎ込んで、結局4凸までしかいかんかったゴジータ4ではあるんやけど、マジで阪神崩壊ザマス引かんかったこと後悔してます。すごく後悔してる。そこがな、良くないんだよな。さあ、スパーキングの確率はだんだんと上がってきたんじゃないかなとは思いますね。このな、天井のコインな、持ち越せるようになれば
まあめちゃくちゃ好評になるとは思うんやけどね、持ち越せへんからね、その辺残念よね。やっぱりサブロリー来ず相打ちか。相打ちでも復活演出ってあったっけ、あったような気がするな。まあでも来ないでしょ。いや今年は大丈夫なはず、マジでマジで大丈夫なはず。なんかキラベジのタイミングで全ての運を使い切ったんじゃねって個人的に思ったけど、ただその後のオーザルベジータのガシャも、まあ、そこそこの引きしとったんで悪くないとは思うけどね。来ないなこれは。はい、ブロリーも来ず、めちゃくちゃ静かやったもんな、ポットも一個もなしで今回のセルのイラスト皆さんどう思います？僕はね一番好きですね、うん、イラスト描いてる人がもうすごい好み。ただあのイラストは好みが分かれると思う、正直。あのリミテッドの魔人ブーとかさ、黄色の未来ご飯とかさ、あの青色の変身ゴジータの変身後描いてる人なんですけど、いいねブルー演出。ただキントーンないのか。いやでもこれベジータブルーが来れば熱い、めちゃくちゃ熱い。じゃセル確定じゃね、やられなよ。 OK いいよ、負けろ。あここで負けたらマジでベジータの可能性が結構上がったんやけど、まあでもブルーエンスはスパーキング2体以上確定なんで悪くない。今回のセルマジでかっこいい、18号か。あのちょっとなんていうの、極太の線がいいんですよね、迫力がある。うわ18号、2連18号かよ、いらんよ人妻が。ただまあ尻上がりなんで大丈夫やと思うけど俺は。うわナイスナイス、これはもう激アツ、プンプン丸。キントーンブルーエンスはもうあちちでしょう。ブロリー、あ来ないか、来てもおかしくなかったと思うけど、あーまだ勝っていく。まあでもキントーンなんで、まあ、リミテッド来るんじゃね。あっと怪しいな、こいつピックアップ入ってそうやな、確かめたよかった。うわーちょっと待てよ、リミテッドなしか、嘘。ちょピックアップ見てないからさ、うわ見とけよかった。うわおおご飯や、ナイス、お来た。あーそう、第一形態フリーザも書いてるんですよねこの人セルが良かったなー。いやでもご飯はゲットしたね、うん、ご飯ゲット嬉しい。ちょっと見てみる一回、ピックアップ、うわかっけー。はい、リミテッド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 、あーこの辺もピックアップか、なるほど。まだまあリミテッドの確率はめちゃくちゃ高かったね。しかも無料で引けたっていうのがやっぱりポテンシャルじゃないか、モチベーションが上がるというか。さあ青背景のポットはそこそこ、ブロリー来てもおかしくなさそう。ブルーベジータでもいいけど、なんかブルーベジータってさ、よしナイスブルーベジータって悟空がブルーになってないと出ないのかな。ナイスすぎ。さあブロリーかっけー、ベジット、いやこれは熱いよ。最悪半身崩壊がいいな。いやセルが欲しいけどね、セルが欲しい。さあスパーキングレジェンズリミテッド、あマジで一番いらないかもしれないいやでも、まあ、まあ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 、このなんていうの、ステップ2でリミテッドブロリーエンスが来たっていうのは結構貴重やと思うから、
気を落とさずにやっていこう。ドラゴンボールが弾けて混ざれ、スーパーサイジになっていく。バーダック来てもいいんじゃない？来ないか、さすがに。さあ、あー疲れてんのかよ。疲れてる以上の演出はないからね。もう飛ばしてもいいでしょう。いやー頑張ってほしかったな。復活演出やったらそのウイスとか、まあ、ブロリーとかだとその、まあ、リミテッド以上とかスパーキング2体以上とかわりかし美味しいんで、疲れてんのはなあんまり美味しくないんだよな。もうちょい粘ってほしいねフリーザ君には。たまにはさ、例えば敵キャラのリミテッドのガシャとかやったらさ、フリーザが勝つ演出とかもう、まあ、なんか追加してもいいんじゃないかなって個人的には思ってるんやけど、そしたら敵キャラのリミテッド確定とかね。うん、ディスポ。いやでも皆さん気づいてます？スパーキングの確率がめちゃくちゃ上がってきた。でリミテッドも今2体でしょ。どっちもいらんけど、リミテッドの確率も上がってきたから、どんどんギアを上げてってるっていう感じですね、今。1速、2速、3速。まあ今3速ぐらいかな。4速、5速、6速。フルにしようぜ、フルに。フルスロットル。いやー、演出はしょぼい。赤文字。まあ飛ばすか。はい、残念残念。さあ無料でさっきめちゃくちゃいい感じやから悪くないよ。静かだね。なんかね、無料の調子がいいとやっぱり気持ちが乗るというか、うん、気持ちが乗るっていうのは結構大事だと思うけど、今回は残念。ただスパーキングの確率は悪くなかった。さあもう半分来たんか。今ちょうど中間やね。まあ尻上がりなんで、多分尻上がりなんで、こっからですよ皆さん。あ、負けていく。スーパーサイジになったのにブロリー来ず。あー、このタイミングで勝つか。まあ軽いステップでスパーキング確定は嬉しいよな、正直。ターレス、いやー半身崩壊欲しい。てかとりあえずセル当てたいな。とりあえずセル当てて半身崩壊うまうましたいな。スーパーサイヤ人、スーパーサイヤ人昇格結構熱いんかな。やっぱりフラットバーダック来てくれへんかな。あ、おもじか。ブロリーこず。相打ちか。なんか相打ちが一番寒い気してきたわ何もない。残念ながら。さあ、嵐の前の静けさですか嵐の前の静けさですか。悪くないよ、悪くない。ラストスパートにかけて一気に畳みかけていこう。さあ、青文字ブロリーコズも飛ばそう飛ばそう。よし、まあでもご飯引けてんのはでかいね。うん、っていう気持ちにしとかないとどんどんモチベーションが下がっていくから。いやー、キントーン全然こんな。今回あれ、運つけたかもしかして。今年の運もうこれで終わりで、よくないと思うんやけど、もうちょい頑張ってほしい。ブロリーこず。相打ちは寒いな。あ、爆発。そっちそっちじゃないんだよな。貫突やからいらないんだよな。
もう復活セルきついんじゃないかなと思ってきたんやけど、どうなんでしょうかね。めちゃくちゃヒーロー来るやんけ。ヒーローまみれや。さあ無料、無料頑張ってくれれば俺はなんとかモチベーションを保てるかもしれない。いやー、キントンコズ、やっぱキントン熱いよな。ほぼリミテッド確定みたいなもんやもんね。これ飛ばそうか。まずいか。いや、静けさやと思うやけどね、俺は。嵐の前の静けさやと思うよ、俺は多分。飛ばそう。あー、静かですね。台風の目じゃないか、これは。無風状態今。そろそろ、あ、嘘だろ、マジでしょぼいんやけど、マジでしょぼい。飛ばそう。おっと青色が続いてる真っ青やんけ、さっきから。大丈夫かよこのガシャ。あれ、ま、嘘だろ、マジで。まだ行く、まだ引っ張る。そろそろラストスパートかけたいなって思ってきたんやけど、一応す、うわー、文字ちっちゃ、文字ちっちゃ。操作いい、しっさ文字これは期待できない。飛ばすか。あーと、まずいぞ。いや、こっから後半やね。7割引いたな7割ぐらい引いたぞ、もう。あれ、ちょっとおかしい嘘だろこのまま何もないとか、マジでやめて。それが一番しょうもない。負けていく。まだ復活あるよ。ないお青すぎ青すぎ、嘘。いや、ちょっとね、正直、まあ焦ってきましたね。いや、ポットの数はまあぼちぼち、ちょっと正直焦ってきたよ、正直。負けていく、復活ウィス。あー、やべえ、嘘だろちょっと待ってくれよ嘘やろ、ちょ待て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 、逃走。あー、なるほど、ほんまのほんまにラストスパートかけてくるタイプや。あー、これ無料までいける。お、来た、こっからよ。え、ちょ、めちゃくちゃ正直内心焦ってましたね。ただその焦りもこのステップで終了と。元気玉か。ただまあピックアップは確定なんで、キントーン来たんでね、まあ、可能性としては結構ある、十二分にある。いや、頼むわ、頼む。いや、リミテッドはほとんど確定だと思うよ。いや、こいつピックアップ入ってない。さあ2体目、レジェンズリミテッド、よっしゃしゃおしおし、マジでガチでガッツポーズ出たわ怖えこわ、よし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 、やっぱりねやっぱり、いや、いいタイミングやったと思うよ。マジで。イエス、畳みかけろラストスパートだ、畳みかけろ、畳みかけろ、やったれやったれ、マジである。いやー、よかった。あー、やべえ、マジ寿命がほんまに縮みましたね。俺タバコも吸ってるし、ガシャで寿命も縮んでるし、マジで20年ぐらい縮んでそう、合計レジェンズは寿命が縮むわ。さ
さあリミテッド確定。この演出、おお、ビルス2連続すごいねリミテッド、おい、鬱陶しいわマジで。リミテッドとして出えへんからってさ、エクストリームで圧かけんのやめてくれ。うわ、やった、よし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 、嬉しい。これ突上がったと思うわ。は3体目すげえ出る。あ、ブロリーか。いや、半身崩壊めちゃくちゃ嬉しい。4突、ようやく4突なんですよね僕。嬉しい。これ無料までいったね。あー、いいね、マジで神やん。いや、ラストスパートかけてやなんなんそれ、ちょっと最後の最後で盛り下がんのやめてくれよ。ナイスナイスナイス、半身崩壊も引けたのでかいよ。飛ばそうか。あー、まあ最後の無料で頑張ってくれよってことかいや、よかった、マジ内心めちゃくちゃ焦ったわ。はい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 、無料でピックアップ確定はもう激アツよ。激アツプンプン侍。あ、面白い。あ、ブロリーじゃないけど、ピックアップ確定やからね。多分リミテッドだと思うんやけどな。それかエクストリームのご飯か。あー、こいつピックアップに入ってたわ、嘘だろマジでクソなえんねんけど、これいらんよ。最後の最後でも毎回。おお、ご飯かっけえな、イラスト悟空は。あなんだかな、まだ弾けるね、これでラストやな。はい、いや、まあまあまあ良かったんじゃないですか。ザマスも弾けて、セルもね、ちゃんと母体は弾けたんで、まあよかったよ、よかったよかった。最後バーダック来たらめちゃくちゃ発狂しとったけどな、ちっちゃ文字。まあこんなもんでしょう最後は最後はまあこんなもんでしょう。はい、まあ期待はできないな、5体やもんね。はい、残念ということで、まあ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 っすねほんまにまあまあやわ。ということで、よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは、よきドラゴンボールライフを。バイバイ。